ステージでの不安、心臓がバクバクし破裂しそうになるんです。好きなことができなかった、自分が自分でいらなかったんですね。不安をコントロールする方法を見つけなければ、意識がすごく体にとって健康への意識がはるかに高くなったと思います。いつもフィットビットを身につけていることによって、自分の健康に意識的でいられるんですね。それが東京のストレスのやっぱり一番大きな原因かなって気がしますね。ストレスを感じるとき、心拍数が上がります。お願いします。フィットビット呼吸練習機能を使い、じゃあ呼吸法でこれをゆっくり下げようと。不安を抑えます。音楽を演奏し続けてきてるっていうことに対する、まあ、ありがたさ。まあ、私は音楽を演奏することでもって、聴いてる方に心の癒しが届けられればと思って。音楽を演奏してます。